いやどうも皆さんこんにちは、バンでございます。お元気ですか？今日もお気に入りの T シャツ着ています。最近またさ、 GHX が欲しいな。経緯から説明すると、取材行って帰ってきて、その写真をね、いろんな働いてる人の写真を撮って、10人撮らせていただいて、撮って帰ってきて、そのこれが雑誌とかいわゆる紹介系のウェブ媒体だとしたら、綺麗に撮れてることって、その写っている人からしてもすごく大事でしょ、商売のプロモーションとして考えると。だからこれまでカメラマン業をやってきた経験上、まあその方向で基本的には間違ってない、綺麗に撮ろうということはすごくいいことではあると思うね。自分も実際生徒さんに教えてて、まあ綺麗に撮れないと、特にプロのカメラマンっていう方向だったり、あの人の役に立とうと思うと、まあ綺麗に撮ってるところを目指すのが一番なんか良さそうだと思うの。その なんだろう、やばい作家さんみたいなさ、俺の表現さえ良ければいいっていう形にしたり、そのさ、例えばみんな考えてみてほしいのは、写真を受け取る人が誰かっていうことで、写真を見る人が誰かとか、誰のための写真なのかって考えると、その綺麗に撮れていることっていうのは、とりあえず一番こうステークホルダーって言ったらいいな、撮る人、撮られる人、それを見る人、その親戚の人とかって考えた時に、一番幸せになる人が多そうなのね。歴史に名前を残すとか、そういうのはちょっと別の問題だからって思ったんだけど、そっかと思って、この間ね、その被写体さんをやってる方が遊びに来て、久々に会ったんだけど、まあコロナもあってね、久々にお会いしていろいろまた話してたんだけど、モデルさんと被写体さんってこのチャンネルでも違うよって話をしたと思うんだけど、被写体さんって要は自分で全部セルフプロデュースして、衣装からメイクから何からで全部自分で決めなきゃいけないだけじゃなくて、全部自分で実際やんなきゃいけないでしょ。メイクとかって、メイクを横からこうやって見て、こう なんだろうね、写真撮ったりとかして、へーっつって、まあメイクすごく毎回面白いからよく撮っていいっていう時は撮らせてもらったりするんだけどさ、そのそういうのも全部含め自分で決定しなきゃならず、しかも世の中に対して自分がどういう被写体で、例えば撮影会で稼いでるんだったら、私を撮るとどういう写真が撮れるわよっていうところまで含めて、商売全般自分でやってるわけじゃん。下手すると自分撮影会を自分で企画しなきゃいけないでしょ。うわー大変だなと思って、でそれって作家さんに近いのよね、考えてみたら。あ、そっかと思って、モデルさんっていうのはその撮影のその写真のパーツとして、はい好きにしてくださいっつってポンと飛び込んで、体一つで飛び込んでいくのが仕事なのよ。それに対して被写体さんっていうのも、上流から下流まで全部自分でやる人の、これで B2C の C ギリギリのところまで自分でやるのね。もうすごいなと思うと同時に、あーって考えてみたらね、このこれまで自分がやってきたことっていうのは B2B の撮影仕事ばっかりだったから、そこから先写真をどう使うか全部もうお任せで、はい、はい、よろしくっつってデザイナーさんなり編集者さんなりに投げちゃって、こうさってやってればよかったのね。だけど作家業の部分がちょっとずつ自分の中に入ってくると、そっか、そのお客さんに例えばプリントを最後売りつけるってしたら、お客さんが受け取る寸前まで全部自分でやらなきゃいけないよね。これプリントしといて、発送しといて、いい感じにしといてっていうのでは通じないわけで、じゃあどうすればいいんだろう、遡って自分が撮るところから考えなきゃいけないっていうのが、そっか、写真作家業っていうのはそういうことかっていう感じがして、写真作家業バリバリでやっていくつもりって、あんまりそのいわゆる写真芸術の世界とかその業界に興味がないから、あんま興味ないんだけど、ただまあやらざるを得ない部分はどうしても発生してしまうわけですよ。例えば働くおじさんを撮って、そのなんだろう、海外にも撮りに行きたいなと思ってるから、まあ過去にもありました、その例えばロンドン行ってきて撮ってきたあのプリント売ってくださいっつって、ありがたいことに連絡もらったりして、はいお売りしますっつって飾ってくれてたりするね、おそらくね、と思うんで、まあまあそうだ、それって写真家作家さん的な側面があってさ、まあそうかってなると、そこをその撮られた人、要は商業的に撮られる人も含め幸せになろうっていうものを目指すのか、それともっていう話になってくるのね。でってなってきた時に、じゃあ俺何撮ったらいいんだろう、どう撮ったらいいんだろうってなった時に、下手にねニコン Z だとものすごく綺麗に撮れちゃうし、仕事って感じがするから、もっとこうバカになれるカメラの方がいいなって思ってんだ最近だよ。そのテストとしてね、そういうのもやんないと、やってみないと分かんないからやんないとなと思って、RX100 を前すごくよく使ってたんだけど、 RX100 で撮った時の写真の方が自分の印象に残ってる写真って多いんですよ。
で、あれはものすごく端的に言ってしまうと自分が撮るときにバカになっているからだな、仕事でどう使うカットでどうとかになってかっこいい撮る、はい OK みたいな、そういうノリで撮ってる方が純写真として見たときには印象に残りやすいし、そういうのでもなきゃ、まあ、他にもいろいろ条件ちょこちょこあると思うけど、でもなきゃまあ飾らないと思うのよ。だからそうやって考えると、まあそっか、じゃあ写真として綺麗かどうかとかよりも、まず写真として、あ、なんだろうって思うものを撮らなきゃな、思ってもらえるものねって考えた時に、まあ自分が一番楽で楽しく撮ってるカメラ使うのがいいのか、ま、かなと思って G99 に戻ってきたのね。で今日はね G99 を使う上で俺が心がけていることっていう、ものすごいものすごいニッチな範囲で、なんでかっていうと、パナソニックの人見てたら申し訳ないけど、あんま売れてないよ G99 って。でもね、半端だからこそすごい、すごくいいカメラで、いろいろね、その機能限定されているところの話も今日混ぜていこうと思ってるんでね。俺的にはこのサイズが今ね、かなり大きい方の 42.5mm っていうフルサイズで 85mm 相当のレンズをつけてるね。今偶然フード外しちゃったんだけど、普段はフードつけててこれぐらい、もうちょっと長いです。こう、でもこのサイズ感で画質的にはバリバリで2000万画素ぐらいっていう形で撮れてるので、いいよねと思って、そのどんどん使って、あとニコン Z シリーズをのた打ち回りながらローゲンズを、ライトルームでローゲンズをしまくったおかげで、結構ローゲンズをまたできるようになっちゃった部分があって、でその辺も含めて、まあローゲンズの話はできないんだけどね、あの時間的に難しいと思うんだけど、その実際の使いこなしをお話できたらいいなと思って、まあメモっておきましたよ。そのね、 G99 をそもそもの立ち位置的に GH5 のと同じセンサーだったかな、確か G15 動画系のマイクロフォーサーズ、パナソニックマイクロフォーサーズでもなく G9 Pro っていうスチルに特化した GH5 の派生バージョンみたいな、カメラでもなく G99 っていう、要は G8 系ってやつね、というポジションになってて、よその国ではちょいちょい人気があるっぽいんだけど、それでもやっぱ GH5 とか G9 みたいには、派手にやってないので売れてないっぽいの。あと超小型というわけでもないでしょ。でいろいろ機能限定されている代わりに安い、これね新品で今10万円切ってますので、全然こう中途半端なポジションではあるんだけど、僕的にはスチル機として非常にこのカメラ気に入ってて、気に入ってるポイントと一緒にお話をしていきたいなっていう感じですね。まず第一に G99 線守っておいても筆頭に来たのは、順番も大事だよね、筆頭に来るのがパナライカレンズとセットで使うとやっぱいいよなっていうのと、15mm と 42.5mm っていうこの2本、今例えば G90 買おうかな、どうしようかなって悩んでて、パナソニックのマイクロフォーサーズに手を出したことない人が見てくれているとしたら、 G99 と 15mm と 42.5mm、両方合わせて15、6万ぐらいだと思うんだけど、もうちょっとする、レンズの値段としていきなり買うにはちょっと高いと思われるかもしれませんが、この2本があれば7、8割肩がつくんですよ、僕的には。スナップが、ね、スナップ人間で言うと7、8割肩がついてしまうので、その次 25mm のパナライカっていう感じなので、全然こうその2本、まあ3本ね、15mm、 まあでも特に 15mm と 42.5mm がパナソニックマイクロフォーサーズのいるパナライカというレンズを物語る上で非常にキーになってるなって僕的には思うんですよ。でこの2本のレンズ、要はG99 につけたときに 42.5mm、 これは大きい方ね、 42.5mm の方をつけても別にこうレンズに負けてる感じがしないし、縦位置とかで持っても別に何にも問題がないよね。でダイヤルはズームと違ってズームのグリグリがなくて、ここに絞りリングがあるので絞りをグリグリするだけなんだけど、力がかからないので、こうひねりの動作、ひねりの方向に力がかからないよね。なんかボディもうちょっとちっちゃくてもいいぐらいなんだけど、まあまあまあ、その重量的にも重心がいいとこにも全然来るし、レンズの付け根ぐらいにちょうど来るんでね、に来ててものすごく持ちやすいし楽ができて、大きすぎないのでこの感じでいいし、 15mm の方ってめっちゃちっちゃいんですよ。で G9 使ってる時に思ったんだけど、でかいボディにあまりにちっちゃいレンズってだんだんバカバカしくなってくるのね。でこれはね G99 についてどっちをつけても何の違和感もなく使えるし、まあまあ大きい、例えば 12-60mm とかみたいなパナライカのねとかつけてもちょうどこういけるし、縦位置グリップもつけられるので大きなレンズにも対応できるし、ちっちゃいレンズ、一番ちっちゃい 15mm のレンズをつけていても違和感なくそのまま気持ちよく使えるっていう感じが非常にまず気に入ってるので、あの側的にもすごくいいし、写りとしてもすごく相性がやっぱりパナソニックボディとパナライカレンズってよくできてるなって思うのね。
で画質的な面でフルサイズよりはそのなんて言ったらいいんだろうな、まあ、この次に出てくる話なんだけど、その、まあ、側の方から順番に行こうか。撮る上での心構えとしてぜひあの G90 買った人がギョッとしないでおいてほしいなと思うのは、液晶、背面の液晶、まあ、EVF もそうなんだけど、あの結構ベタベタな表示をするんで、表示は決して別によくはないですよくはないんだけど、データが綺麗なので、データがすごく特にローがいいので、あのこれの条件としてパナライカをぜひ使ってほしいっていうのと、ロー撮りしてほしいのはすごくでかいんですよ。でローの G99 のローについてはまたあれなんだけど、あのまた再生数伸びないネタばっかりやるような、俺もでも本当大好きで G99 が、このカメラね、よその国だと G90 っていう名前になってるらしいね、がこのカメラ大好きで、全力でこのカメラの能力をフルに使い切ろうと思ったらパナライカのレンズを使ってもらいたいのと、まああと液晶表示がベタベタでもへこたれず、あと動き物についても飛ぶ鳥とかそのスポーツ向けに作られましたみたいなカメラと比べる、イゾーサブンのでっかいカメラと最新型のと比べると全然その動き物追尾とか良くないです。良くないし、 AFC がカカカカカカって不思議な動作をするの、お前合ってんのか合ってねえのか分かんねえ、恐ろしいなっていう動作をする、それはコントラスト AF 式だからなんだけど、コントラスト AF の利点として細かいものにとにかくきっちりピントが合うのよ。でこれはコントラスト AF だからというだけじゃなくて、パナソニックの DFD だっけ、そのパナソニックのコントラスト AF がかなりこう突き詰まってるというか、技術陣の皆さんがね突き詰めてくれているおかげでそういう風になってるっぽいんだけど、例えば彼岸花のシベっていうのプチュって出てくるじゃん、あれとか側拠点をちっちゃくするとそこにカチッと合うのよ。でピントが抜けてしまう、輝度とかによってピントが抜けてしまうものもあったりするんだけど、一度強制的に自分の手のひらとか近いところに合わせて、その後ちっちゃいものに即拠点を一番ちっちゃくして、そこに合わせてってやると、チューリップの花びら1枚の一番手前のエッジのところとかきっちりくるのよ。でこれについてはやっぱりコントラスト AF ならではの正確さってのは非常に大きいと思うので、特にスナップ撮りをしている人についてはむしろコントラストの方が良くないっていうふうによく思うんですね。あとマクロについてはコントラスト AF の方が向いてんじゃねえのっていうふうに思うぐらいなので、よく世間で言われているそのパナソニックのマイクロフォーサーズの弱点としてね、まあ、望遠使いたい人が多いのも分かるから、鳥さんとか飛行機とか撮るときにあの位相差分じゃないのが辛いとか、動画の時に位相差分じゃないのが辛いってのは分かるし、僕も何度もピントが抜けたり変なこうウィッキキウィッキキになってて、お前どうすんだこれっていうことあるし、これであの YouTube 動画撮ってみたことはもうあったんだけど、ピントがねかなりやばかったんですよっていうのもあり、その辺はお前どうにかならんかと思うんだけど、スナップ撮影についてスチル機として使ってスナップ撮影においてはものすごく気に入ってるんですよ。すごく安心感があるので、このカメラがあったといえば合ってるね、 OK っていう、よくできてる人みたいな、よくできた部下みたいな、そんな感じなので、コントラスト AF もいいよっていうところをまず押しておきたいですね。代わりに動き物はまあある程度諦めちゃった方がいいよって思うねですね。位相差分より細かいものにはとにかく強いです。であと露出についてやっぱりマイクロフォーサーズなので、昔のその昔っていうのは5年10年前の出たばっかりの時のマイクロフォーサーズとかフォーサーズと比べると、ダイナミックレンジどんどん向上してどんどん滑らかに撮れるようになってきてはいるんだけど、そもそものセンサーサイズの影響というか、まあ限界があって、やっぱりダイナミックレンジはそう広くないし、あの無理やりコントラストを低くしたところでそんなにこうなんて言うんだろうな、いわゆるフルサイズとかもっとでかいセンサーみたいなこのうーんってしたたおやか系の質感はやっぱ出にくいんですよ。なので勝負するところが違うっていうのもあるんだけど、まあ、遡って撮影が露出の決定がちょっとシビアなんですね、どうしても。で特に飛んでしまったところはデジタル特有、飛んでしまったところはもう取り返しがつかないと思った方がいいので、あの本当に白飛びしちゃったところね、白飛びするかギリギリのところは会長が残ってることもあるんで、まあ、その辺はローレンズやったことある人わかるでしょうっていう感じなので、そのゼブラを出して撮るといいよね。で毎回言ってるんだけど、ニコンの Z6 なのなんか最近の Z9 もそうらしいんだけど、スチルの撮影、静止画の撮影の時に EVF にも背面液晶にもスチル、あのゼブラを出させてくれない。ゼブラっていうのは白飛び警告を事前に出してくれる動画用の機能みたいなものなんだけど、ゼブラはニコンの考え方では動画用の機能だからって言って、動画の時はいきなり出るのよ、 Z6 から確かね出せるんだけど、あのスチルモード、静止画モードにすると出させてくんない。
で、それを撮る前にヒストグラム出せばいいじゃないですかとか、あだこうと言うんだけど、いや、だからゼブラ出せばいいじゃんと思うもんね。こっち半切れで思うんだけど、絶対載せないっていう強い意志があるらしい、あれは。それに比べると、そのパナソニックのマイクロフォーサーズについてもフルサイズについても、もともとビデオ寄りっていうのはあるかもしれないね。スチルのカメラはね、スチルの機能とか、スチル向けの機種自体、マイクロフォーサーズでも、その、ビデオ向けカメラのおまけみたいなノリになってきてるのがちょっと最近寂しくあるのね。ただ多分売れてる数がスチル向けで買ってる人がおそらく少ないだろう。みんなフルサイズいっちゃうと思うんで、あと富士とかいっちゃうね最近ね、だと思うので、まあしょうがないかと思いつつ、ただゼブラがスチルの時にも遠慮なく出せるっていうのは非常に気に入ってるところで、ゼブラを出したわけは、まあ白飛びするかどうかしないか一発でわかるのね。っていうとね、マイクロフォーサーズみたいにシビアなセンサーだからこそゼブラを出して、飛ぶのか飛ばないのか、自分が撮ろうとしてる、例えばみんなが今見てるこの T シャツが、この辺がチャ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 って白飛びするかどうかぐらいのところは全までは全然 OK だと思うんだけど、こうバッチリ白飛びしていたりとかするとかなりやばいと思うね。顔なんかもかなり明るすぎちゃって会長がなくなっていったりとかすると思うので、その辺はねゼブラを出して確かめておくといいよっていうのが、まあアドバイス的なところね。で、そのそう微妙にゼブラの話とつながるんだけど、微妙に中間調グレーだけでできている写真って分かんない、露出が分かんない時ってあるでしょ。そういう時も白飛びしないっていう明るめで撮っちゃっておけば、そこからデータを暗くする方向についてはデータって破綻しにくいので、 ETTR っていう考え方があるんだけど、っていう風なので、その条件が2つなんだけど、白飛びしない限りにおいては、安全に撮れているデータであればっていう意味ね。であればある程度露出をその後落とす、下げる分については結構安全に動かせることが多いので、いたってまあその2段3段は動かさないけどっていう、マイクロフォーサーズでもそういう場合が中間調から中間調については落とせることが多いので、そういう撮り方しておくのもありじゃないかなというふうに思うので、余計にゼブラ出しておくといいなと思いますね。で、あとそう、さっきも言ったけど、ロードリをするとやっぱり進化が発揮できるよというか、 JPEG 一発で、 G99 で JPEG 一発でこれは素晴らしいなってなることが、僕の経験上ちょいちょい JPEG も同時記録してるんだけどあんまりないので、やっぱりローで撮った方がいいよっていうふうに思うし、G99 特に、この前 GX7 Mark II GX7 Mark III G9 ってきて G99 に来てるんだけど、 G9 よりも G99 の方が新しいだかなんだかでよくわかんないんだけど、さらに素直で扱いやすいのね。 GX 系についてはスナップ用って割り切ってる部分があるらしくて、割り切ってるというかそういうあの味付けにロー自体になってるらしくって、結構ギュッてコントラストが高いというか詰まった感じのローデータになってるんですよ。だそれもありね、そのシャドウのコントロールをできるかできないか、どれぐらいの幅でできるかっていうと、 G99 が僕がこれまで使ってきた中では GH5 Mark II とか使ってないか知らないんだけど、まあ、僕が使った中では G99 一番コントローラブルなのね。マイクロフォーサーズ、パナソニックマイクロフォーサーズ歴代の中で一番っていうふうに思ってるので、それもあってやっぱね、自分でトーンをコントロールできるローで撮った方がいいよっていうふうに思います。なので、ロー撮りをした方が進化を発揮できるよと思いますよだね。で、そう、そんな感じで、その、あ、充電マシンの電池が切れて、ちょっと待って、充電じゃないや、液晶マシンの、ただいま、そんな感じでね、G99 の使いこなしとしては、そういうあたりを心がけてやっているよっていうのと、あとね、その自分の心構え的に、そのメモの中で俺ファストフード的なものって考えっていう風に言ったんだけど、オーガニックなものを食べさせるレストランとファストフード、例えばマクドナルドとかロッテリアとか、なんだろう、ドムドムとかさ、そういうのは別じゃん。だからね、自分でもう明確にどっちかだっていう風にやっていかないといけないなっていうのは、生産者が、写真の生産者側としてすごく今回感じたところなので、余計にね、そのマイクロフォーサーズをフルサイズみたいに、下手したら中盤みたいにって使おうとしても俺はあんま意味がないなと思うし、そうじゃない面、力強いってことね、力強い、センサーがちっちゃい方が力強くてパンチがある描写になりやすいっていうのもつくづく思うんですよ。なのでそこを活かしていった方がいいので、被写体についてもそういうのを選んでやっていった方がいいんじゃないかなっていうのと、ただ写真のその質として求めるのはそういう風に
肌の綺麗さとかよりもアウトラインの強さを求める方向で G99 なりパナソニックマイクロフォーサーズ、まあ、オリンパス知らないけどね、がいいなと思いつつ、単に記録を取るっていう意味ではマイクロフォーサーズだらけもっとセンサーがちっちゃくても別に正しく使えば全然正しくは取れるので、そういう意味ではあのなんだろう、1台目のカメラとして探している人にも G99 すごくいいよと思うと同時に、やっぱここでまたね GH6 っていうカメラが気になっておりまして、 G99 が出てから、その後 GH5M2 になったのかな、センサーは同じで、あれこれ処理エンジン動向が新しくなったやつ確か、でその後センサーから何から全部新しくなったモンスターマシン GH6 っていうのが今最新で出てた、その後 G100 が出たか、 G100 まではなんか同じような系統のセンサーね、確かそれまでも GH5 系と同じようなことを聞いたんだけど、あの一番新しい GH6 はもう完全に新次元のパナソニックマイクロフォーサーズになってるみたいで、前ねその発売前に予約しておいて、あでもなんかすごく半導体の不足動向で発売日に手に入んないっぽいからまあいいやと思って S5 を買ったんですね。 S5 を買って、 S5 は S5 ですごく気に入ってて、フルサイズのあのマウントアダプター遊び用にっていう感じになっちゃってる最近、あれね楽しいねやっぱねっていうのがありつつなんだけど、GH6 を買ってしまうのもありかなと思ってんだよね。そのネガティブなポイントの一つに G99 って、例えば 4K 動画が 4K で撮るとね、まず8ビットなのとクロップされちゃうんですよ必ず。だからパナライカのレンズを使っても画角が変わっちゃうし、そのクロップされてる 4K ってやっぱちょっと解像感が足りないで、なんか寂しいんだよね、ガサガサしてる感じがして、なんかフルサイズで、フルサイズでフル HD を無理やり引き伸ばしたような感じに見えちゃうのね。それがあって、あーまあそうかっていうのもあり、あともうオートフォーカスが動画のオートフォーカスって全然これ使えないんで、これがね、これが動画オートフォーカスもっと使えたら全然動画機でとしてもバリバリ使いたいんだけど、そういう時にもちょっと厳しいし、あと静止画の方のローデータもどうも公式データは出てないんだけど12ビットっぽいのね。で12ビット14ビットって俺フルサイズ機では気にしたことがないんだけど、なんでかっていうとフルサイズ機で撮ってそんなにめちゃくちゃにゴリゴリにシャドウを持ち上げたりって、特にシャドウを持ち上げてっていう処理をしないもんだからそれで済んじゃってるんだけど、マイクロフォーサーズ機はセンサーがちっちゃいのでそもそもが詰まってるんですよ、コントラストが詰まっているので基本的にシャドウ持ち上げ動作はもともとのその光の状態、被写体の状態がコントラストがぬるい状態の曇りの日みたいになってない限りは基本的にコントラストを下げる、コントラスト下げるというか中間値を上げる方向に行くのが基本のセオリーに僕的にはなってきたね。まあそれニコンも似てるところはあるんだけど、ニコンはフルサイズ機なのでローデータが、ニコン Z 見かけ上ローデータがコントラストが高って見えたとしてもめちゃくちゃ下がるんですよ、自然に下がっちゃうんで、それはやっぱり元々のダイナミックレンジの問題でしょうね、きっとね、単にセンサー性能の問題というふうに思います。なのでそういう意味でも14ビットで撮れる GH6 解像度は上がり、これ2000万画素ちょっとで、GH6 2500万画素ぐらいに上がってるよね。画素ピッチ心配だけどどうも出てきて、この間前回の動画でお話しした DP レビューっていうシアトルにあるあのカメラレビューサイトで出してくれてる GH6 で撮影したローデータっていうのを見てみると全然滑らかでいいのよ。だマイクロフォーサーズの嫌なところというかローデータのスチルのね、ローデータの苦手なところ、弱点の部分がどんどんなくなっていってる極致みたいなところがあるので、 GH6 なぁ買っちゃってもいいなぁっていう、あとついでにあれなんだっけ、50-200mm カナライカな、あれも欲しいなぁ、ちょうどねボディが大きい、あれ GH6 ってこれどころじゃなくて Z7 よりでかいみたいで、 S5 よりもでかいっつったかな、 S5 ってフルサイズ機なんだよ。でそうね、その辺も忸怩たる思いがあって、こう GH6 って動画機として化け物みたいなスペック積んでて、すごい、いろいろすごいんですよ。超高ビットレートで、超高ビットレートってことは発熱がすごいんで、それをこう冷やすためにファンとかがついてね、ファン内蔵されてるの、ボディ内に。っていうのがあって、熱対策としては全く心配がないんだけど、俺普段からそんな熱に負荷がかかるような撮影してないんです。スチルも連射しないから。そういう意味ではまあ、GH6 の後継機を待ってもいいかなとか思うんだけど、どの道ね、どの道 G99、で取材撮りっつったら予備機欲しいし、GH6 いいなと思うね、多分すごくいいんだろうなと思うね、あれは多分
こう下手な APS-C 機よりも、なんでかっていうと、そう最後にまとめでもう一回戻るんだけど、なんで GH6 にわざわざ手を出そうかっていうかっていうと、変なこと言った？っていうと、パナライカのレンズが俺は使いたいね、結局。だからね、最近さ、ゲームとか見てて思うんだけど、同じゲームがいろんなハードで出るようになったでしょ。だから、プレステ4でも5でも出たりとかするし、下手すると同メーカーでも。で、スイッチでもパソコンでね、スチームとかでもう同時に出たりするでしょ。あれってやっぱ子供の頃からコンシューマーのゲーム機で遊んでる人も、それをそんな熱心じゃないんだけど。だからまあ人並みにゲームってやってきてるから、からすると、何々のゲームと、下手するとどこどこの会社のゲームがやりたいから、何々のハードを買う。プレステ買うとか、セガサターン買うとかっていうのが一般的だったのね。それと比べるとだいぶこう、いい感じになってきてるけど、カメラの世界では、その、マニュアルフォーカスのレンズでもない限り、その古いレンズね、でもない限りは、基本的にはオートフォーカスはどこのメーカーのレンズを使いたいから、どこのボディを買うっていうのが、まあ、それしかないので、パナソニック、のパナライカのレンズを使いたいと思ったら基本的にはパナソニックマイクロフォーサーズのボディを買うしかないのがまあ王道になっちゃってるというか、まあ逆にパナライカのレンズが使いたいが最優先に来るぐらいパナライカのレンズ、特に2本 15mm、42.5mm めちゃくちゃ好きで、そのレンズ2本をその能力を発揮させられるボディって言ったら今 GH6 が最先端に来ているからそれに乗ってみるのも悪くないかなっていう気がする。まあもちろんスチルも動画も撮れるからよその国に持っていくのも GH6&G99 あればメイン機予備機スチル動画で済んじゃうっていうのもあるしね。それもいやあいいなって思ってるのと、まあ、あとは言ったっけ14ビットになるのもいいだろう、多分いいだろうなというふうに思うのと、あとなんだっけ、まあそんな感じ。なんでね、その今カメラの海に踏み出していない皆さんもレンズなんてただのガラスの塊と思うかもしれないんだけど、レンズによってボディを選んじゃうぐらい、あのカールツアイスのレンズが使いたいから故障承知でコンタクス645買おうとかっていっぱいいたね昔。それぐらいやっぱり写真に撮ってはレンズが大事だよっていうのと、パナライカのレンズをぜひ使ってみてほしいと思うので、今日のまとめ、今日の最後 動画の最後の写真はパナライカで最近撮った G99 パナライカレンズで撮った写真を掲載して終わろうと思います。お付き合いありがとうございました。またね。